チョリットさん、隠してもバレてるぞ。おい、しかもなんか、おい、なんか204レベルあんじゃねえかよこいつ。で、今急遽撮ってんだけど、見てこれ、このロールラットが130レベルなの。これは誰かに殺される前に絶対捕まえなあかんと思って調べたら、なんか蜂蜜を穴を掘った時に投げ入れるとテイムできるらしい。どんな方法やねんと思ったけど、多分でも10回ぐらいね繰り返すんだよな。で、蜂蜜をゲットしなきゃいけないと。で、俺アークで1回も蜂蜜をゲットしたことないんだけど、もうここにあるのね。なんかそのまま取れるらしい。もういガッといっちゃえば。でも蜂に刺されて死ぬっぽい。いきまーす。あ、蜂蜜を集めるってあるじゃん。おう、刺された。10秒間だ。右下に書いてあるね。え、これ耐えられんじゃん。お、耐えられたわ。次の収穫までタイム何秒なんだろうこれ。でもあれだね、1個あれば何回でも収穫できるんだ。え、しかも一気にここも収穫できた。これ、あ、待った、消費期限20分なんだ。しまわなきゃいけないんだ。ちょっと待って、食料保存庫、藁、木材、石、繊維、簡単に作れんな。食料保存庫を起動させるためにはこれ、発火粉、火打ち石と石で作れんね。この発火粉をすり鉢で作れるようになるんだよな。火打ち石と石と何個ぐらい作っとくか。もう作れるだけ作っちゃうか。26個、こんだけあればまあ足りるだろう。ちょっとやべえな、俺の家もう置くとこが置くとこがねえんだな。ギリすり抜けでいけるかこれ。これ絶対は後ろすり抜けてるよな。まあいいや。ここに蜂蜜を入れて、発火粉を入れて、というと勝手に圧をするのか。あ、3時間だった。完璧。3時間もあれば余裕よ。え、なんかさっきより強い。何、生きよう蜜蜂。あー、これ蜂の巣によって強さが違うってことか。でもこれぶっちゃけさ、余裕じゃない？だってもう襲われないっしょ。一回収穫して、殺されたとしても、こうやって回収しちゃえばいいんだもん。楽勝やん。あかんな、やられてんな。しかもダメージ強くね？レベル40ほらでも。はい、こんにちはーす。え、なん？え？超レベル高いよらん。やべ、めっちゃ壊されてる。でもなんか止まっとるわ。俺どっか行っちゃった。ちょ、誰かの拠点かなんかわかんないけど、あ、結構入ってるわ。あー、あかんあかんあかん。これちょっと早く柵かなんか立てた方がいいな。とりあえず俺にできることはこのラビシャを遠くに運ぶこと。まあでもこんくらいまでやったら大丈夫だろう。ふぅ、これがリーダーの役目よ。ちょっとこの誰とかわかんないけどオーロジャクソン号を借りるぞ。なんかね、水の中で死んだ蜂蜜が取れないっていうか動かれんだけど、これなんで。やばい、かん、あ、いけたいけた。オッケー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 これめっちゃシュールやな。これこれこれ。しかもっと奥だ。ワニとかさ、ピラニアがいて全然回収できねえな、あれ。ちょラプトルが。いや、これ回収できるか。ちょっとお願い、待って待って待って、蜂蜜腐っちゃうからさ。オールジャクソコ、違う違う違う。あ、これ後ろに行けないんだこれ。やばいやばい、頑張れ。あぶねえ。ありがとう、誰かのオールジャクソン号壊れちゃうかもしんない。そしたらテイムもう行くぞ。ちょっとね、普通に消費期限がもうあと7分とかしかなくて、冷蔵庫で閉まっても取り出したら戻っちゃうから、もう今やるしかない。蜂蜜ってどうやって投げんだ。普通に
こうか。なんか、間違ってそうだけどな。まあ、やってみよっか。ああ、潜った、潜った、潜った。で、潜ったら、投げる。どう？あ、遅い？遅いっぽいぞ。ちょっと待って。そうそう、合ってるかどうかもわかんねえ。なんか間違ってる？あ、こうやんのか。は？ちょっと、あ、一回捨てたら拾えねえんだ、これ。そうだったのか。来た来た来た。で、投げ入れる。どう？あ、食った食った食った。テーム23で 3%。全然蜂蜜必要なかったやん。こいつ全然潜んねえからさ、あの、蜂蜜がさ、腐っちゃうんだが。まあいや、とりあえずこれ繰り返してテイムしちゃうわ。どうー、できたできたできた。お前はもう一目見たから決め、一目見た時から決めてたわ。ネズミ男と。195だって、たっけー。あー、なんかこいつのサドル変な感じ。え、なに？グリーンジェム45。知らん。セメント85。ゲットしにくい。金属425。マジ？作れねえ。当分乗れねえぞ、こいつ。いやー、最悪なー。こいつでさ、他の動物買ったりさ、移動したりすればいいかなーと思ってたから、サドルまだ作れねえの残念でしかねえなー。ほら、こっちだよ。オッケー。やっぱラベジャー捕まえないとダメだな。やっぱラベジャーよ。ちょっと、そこそこ、レベルの高いラベジャー探すわ。そういえばさ、あれだ。前回さ、そうだよな。鉄、燃やして作ったんだよな。このなけなしの15個で、鉄のピッケル作ろう。鉄のピッケルで鉄殴ると、鉄いっぱいゲットできるはず。これだ。金属のビッケル。あ、金属の1個と、インゴと1個で作れんじゃん。ただ、ここからはね、素手じゃ作れないんだよな。これだ。作業台。作業台を作るのに金属のインゴと5個必要だけど、まあ、ええじゃろ。これを置いて作れるようになるんだよな。いろんなものが。あかんな。もうちょっと本当の、本当にもう置くとこないな。ギリか。で、ここで今んとこ、まあ、金属のピッケルだけ作れると、今、サドルもあったか？ああ、ウォールじゃねえわ。ローラットのサドルも、こっちなんだ。ちょっとあれだね。俺もイカダ作ろうか。木材250がちょっとめんどくさいけど、まあまあ、簡単だから、めんどくさいのか簡単なのかわかんねえけど、ちょっと作るべ。このオーロ・ジャクソン号の隣に置いとくわ。あ、パッと置けんだっけ。で、こいつの名前もつけてあげたくて、アーク・ポセイドン号。うわ、ラベジャーがいるわ。レベル高かったらテイムしてもいいんだけどな。20か、ザコメ。ちょっと、運転できない、運転できない。え、これ大丈夫か。あかんな。ちょっと寄せなきゃダメだ。採取できねえ。ちょ、見にくいかもしれないけど、すぐ目の前に鉄があるんだけど、しゃあない。俺が死んだら、ポメラニアも死んじゃうから、死ぬわけにはいかんのだ。これだ、金属。ただ、ラプトルがいるわ。なんで金属の周りこんないんだよ。おー、金属のピッケルかっけえな。で、これで、ほら、金属鉱石がいっぱい手に入ったから、とりあえず、持ち帰って燃やそう。まだ、なんだっけ、あいつ、ネズミ男の、サドラ作れないけどさ、全然足りなくて。これ、2個が1個になるのね。だから、150個採取しても、75個しか金属になんないのが、いやらしいところ。うわあ、やばい。あ、ポメラニアン大丈夫か。マジかー。もうレベルが高いと愛着湧くのも早いね。大丈夫ですか。
って。メンタルブレイクされたわ。おなんだ。なんか投げ込まれたぞ。悲しみが投げ込まれたぞ。こいつを新しい相棒にしてくれってことなのか。ありがとう。こいつもらうわ。大事にするわ。明日には死んでそうだけどな。これ180個焼けんのにどんくらい時間かかるんだっけ。焼けるっていうかインゴットになるのに多分30分以上かかんだよな。この間に高レベルのラベジャー探すべ。ん？あ、95のラベジャー！いいのいたねー。ラベジャーみたいな速いやつは、絶対に撃ちながらじゃ捕まえらんないから、ちゃんとね、トラップというものを作んなきゃダメなのよ。これ足りるかな？長さ、あ、全然足りるか。思ったより長えな。で、これで閉じて、スロープをかけてあげれば、そっちにいたからこっちにかけよう。あれ？あー、これダメか。高さ良くないな。これは、こっち側に回り込んで、で、こうやってここに入れるって感じだな。さあ、どこ行った？いたいた、こいつだ。一匹だけ、お前だけ来てくれ。これ、群れもついてきちゃうのかな？え、なんかリーダー逃げたけど。ちょっと待って、いらねえよ、雑魚どもが。てか、どこだあった、ここだ。ちゃんとリーダーが来てくれ、リーダーが。じきじきにさ。群れるな。吉沼軍に今から下るんだから。いや、マジでなんなん？俺のトラップ地帯なんかサソリの群生地になっちったよ。ふざけんなよ。しかもこのトラップに何の恨みがあるかわかんねえけど、ずっと攻撃してるし、これダメだな。ちょ、誰かに協力してくんないと、協力してもらわないと無理だな。ステーキここに持ってきたら絶対やられちゃうしな。おお、なんだなんだ、ちょ、今チャット中だろうが、おめえ。お前、戦隊ものの戦闘中とチャット中は攻撃するなって言われてんだろうが。野蛮人がいるぞ、野蛮人が。うわ、もうスピノ捕まえてんだな、もう。しかもこれ、鉄の槍じゃん。絶対。絶対作る価値ない。鉄の槍。まあ、近接型なんだろうな。どこだ、サソリ。あれ？ちょっと待って、俺自分が、これ。あー、ここら辺だな。あー、あった。ここら辺にサソリ3匹いるはず。は、待って！なんか、サソリトラップだが入ってる。何してんの、こいつマジで。誰もいらねえよ、お前のことなんだよ。おい、野蛮人がめっちゃ追いかけられてんぞ。俺に竹移ったりしてんじゃん、バカだろ、お前。ちょ、助けて、レッカさん助けて、チェンジ、スイッチ。ちょっと、あ、どれがレベル95かわかんねえのか。レベル95のやつは殺さないでって言ってるから、ちょっとサソリもいるし、もうめちゃくちゃだよ、もう。ちょっと待って、ほんとに。いやー、びっくりした！びっくりしたー。もうサソリがいると俺敏感になっちゃうからね。サソリ倒すために、中入ったら出られなくなって、くさっつ。なんか、めちゃくちゃ追いかけられてる。これもしかしてやばい？ん？こいつレベル95のやつ。あ、レベル90のやつだ。いた。ナイス引き付け。よし。いける。こう！あ！え？え？どこ行った？とりあえずもうこれ壊さないと出られないから。本当はジャンプで飛び越える予定だったんだけど、おかしいな。これ、あ、道具誰かつけてくれた。早っ！改造が早い。どうだ？
これ来たんじゃない？来た来た来た！あー！ボーラで簡単にテイブできますよ。ボーラ効くのかよ。ちなみにボーラっていうのはなんだろう。これブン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 スパッパスってちょっと動けなくなるやつ。これ効くのかよ。なんで俺トラップ作ったん。これさあ、あ、まあ、ここをこうする分には問題ないのか。え、こっから出ちゃうよね、でもね。あ、おお、びっくりした。いや、待っててくれたのかい。いていていて、いてーよ、いてーよー。うわ、すごい。これグローステッキがそこら中に投げられてるからめっちゃ見やすい。これだよね、拾えないよね。ねえ、もう俺ほど多分ラベジャーのテイムに戸惑ってるやつ、手こずってるやつ、この10人の中にいないんだろうな。あれ、僕のラベジャーどこ行っちゃったんだ。まああれか、ここを2段にちょっと改築するのが先だな。やばい、また、ニーヤさん殺されちった。やばい、ニーヤさんのラベンダー俺のせいで散らすわけにはいかない。あれ、あ、そもそもニーヤさんのラベンジャーが倒したわ。いや、まあこれはもう、おう、これはもう良かったわ。逆にね、こいつがニーヤさんのラベンジャー倒しちゃったらやばかったからな。やられるぐらいならやっちゃってよかったわ。ただとりあえずトラップはこれで完成したと。これがラベンジャーを捕獲する罠だな。無駄じゃなかったこの時間。とりあえず口直しに金属の斧作るか。まあまあ、あの罠はね、確かにラベンジャーも出れないけど、あと、クマとか、まあ、サソリもそうだし、あとなんだろう、まあ、あの枠ならね、いろいろ捕まえられると思うんだよな。スピノぐらいの大きさになっちゃうと入んないけど、だからまあ、なんだかんだ、俺のラベンジャーとの戦いは、いろんな生物を捕獲できるトラップを作れたと。めでたしめでたし、さらば。